マカオ散歩チャンネル、ソンツンです。今日はですね、この世界遺産のマカク廟というところからちょっと歩いて、気になる屋台のところへこれから行ってこようと思います。それではこのマカク廟から出発します。前に道路が見えてるんですけれども、こちら左に曲がるとですね、マカオタワー方面になるんですが、この右側の方へまっすぐですね、歩いていくんです。でずっとこの道をまっすぐまっすぐ歩いていきますと、ソフィケルポンテ16というホテルがあるんですが、そこまでは歩きません。ここから歩いて、そうですね、7分ぐらいで歩けるとは思うんですけれども、とにかくここからですね、ソフィテルポンテ16ホテルの方へ、向かうような感じで歩いていきます。そうですね、マカオってね、台湾みたいに屋台街がね、こうバーッとあるってわけじゃなくて、ポツリポツリとしかねないんです。ただうちのチャンネルなんですけれども、マカオ屋台とか海外屋台で検索してうちのチャンネルにたどり着くっていう人がね多いので、今回もねその屋台を紹介させていただきたいなと思います。でお寺から歩いて約1分半ぐらいですね、このリトラルというポルトガル料理店、マカオにお越しになった方であれば1度や2度ねここに行って食事された方もねいらっしゃるとは思いますけれども、ガイドブックにもね出ている非常に有名なリトラルというポルトガル料理店を通り過ぎます。ひたすらローカルエリアのところをですね歩いているんですけれども、この辺りはですね、下町と書いてハーワンというエリアになります。ハーワンといえばですね、1とか2度だったかな、うちのチャンネルでねハーワンというエリアにある市場があって、その市場の中のフードコートを紹介した動画がありますので、概要欄にまた出しておきますから、気になる方はまたそちらから覗いてみてください。車の洗車とかね、修理の工場というのか、そういう場所、お店ですね。で、まっすぐ歩いてきましたらね、マクドナルドがね、ちょうど今画面の真ん中ら辺に映ってると思うんです。マクドナルドの看板ですね。だいたいね、あのマクドナルドあたりの向かい側にその屋台があるような感じですね。そうですね、お寺から歩いて実際7分もかからないぐらいですね。お寺から歩いて5分ぐらいってところでしょうか。そしたらだいたいこんなところらへんにですね、おっさんばっかりいるんですけれども、いろいろとね屋台が、ちらほらとね、お店があったりして出ているんですけれども、もうちょっと前か、あそこかな。じゃあこちらですね、まずここで広東スイーツを食べます。それではこちらが広東スイーツの屋台のところですね。後でまた何か食べたいなと思うんですけれどね、メニューがねこの4種類になっております。サイズによって値段が違います。で今日注文したやつなんですが、フージュバイフーと言います。でこれが一番小さいサイズで14パタカなんですね。漢字しか書いてないんですけれども、注文はね、英語は通じないでしょうからね、指差しでやってもらったらいいと思うんですけれども、このフージュというのがまずこの黄色いやつですね、黄色く見えるやつですね、これがね日本語で言うと湯葉ですね。そしてこの白く見えるのがバイフっていう、ちょっとはっきり見えないのかもしれませんけれども、これですね、今真ん中にね映してるやつなんですが、これが日本語でいうユリネですね。ユリネっていうのは中華圏では漢方の一種としてもね使われるんですけれども、広東スイーツそのものが健康にいいということで、こういったものがですね大昔から食されております。いただきます。
めちゃくちゃ優しい味ですね。ゆり根とかの効能を詳しく知ってるわけじゃないですけれども、これ食欲がない時とか二日酔いの時とか胃の調子があんまり良くない時とかね、絶対これ、ね、すごく優しい味なんでね、いいと思いますよ。これの方がはっきり見えやすいかな。こちら白いのがゆり根になっております。持ち帰りもできるしね、この屋台の隣で食べることもできます。まあ、もうちょっとね中華っぽいお茶碗でもよかったんですけれどね、まあ可愛らしい猫ちゃんの茶碗です。でマクドナルドのね看板が見えるんですけれども、まあだいたい向かい側ぐらいにこの広東スイーツの屋台ということになりますね。なんか皆さんねここで将棋してるような感じでありますね。まあさっきね甘いスイーツを食べたんです。まあむちゃくちゃ甘っとるわけじゃなかったですよ。優しい味は優しい甘さでした。なんかねちょっとまだ何か食べたいなと思ってね、まあ屋台があればね屋台が一番いいんですけれど、ちょっと探してみましょう。あんまりね実は私もねこの辺りです、まあ、昼夜関係なくねそんなに来るエリアじゃないんですよね、特に夜はね。以前はねもうちょっといろいろといっぱい屋台があったような覚えもあるんですけれどもね、ちょっと探してみます。で引き続きこの道をまっすぐ行きますとソフィテルポンテ16ホテル方面なんですが、マンションが見えてますけれども、このマンションの後ろ側の方は実は海でして、でさらにその海の向こうが広東省の樹海っていうエリアなんですね。ですので海側に面したエリアなんです。ずっと以前はですねこの辺りっていうのは漁師の暮らすエリアだったんですね。現在はマカオにはほとんどその漁師っていうのはもういませんのでね、まあもともと漁師だった人たちが暮らしているエリアっていうのが正しい表現でしょうか。そしたらですね、まあ屋台っていうわけでもないんですけれども、まあここにでちょっとなんか食べよっかな。まあ革命をさっきのマッコーミューのお寺から北上してあの広東デザートでさらに北上して今ねこういうお店まで来たんですけれどね、まあちょっとここで軽く食べるか。今ね中で調理してるみたいなんですね。ここはねあくまでこの屋台っぽいのはあくまでお粥だけみたいです。メニューはこんな感じでお粥であったりで、僕ねフライドヌードルにしたんですけれど、ロースチャオミエンという、37パタカーですね。であとは若干天津系のがあるって感じがするかね、ライスクレープですね。蝶と書いてるのがライスクレープになります。こういうやつですね。まあ、店内っていうのはこんな感じになっています。では注文してからまあ大体5分ぐらいでね出来上がったんですけれど、ロースチャオミエンと言いまして、まあこっちの焼きそばですね。豚肉とあとキャベツかな、そして多分もやしがね入っているのかな。うまいんですけれど量が多いな。じゃあね量多かったんですけれど、焼きそばね食べましたがね、焼きそばを食べてから広東スイーツにしたらよかったですね。まあここもね屋台が出てるんですけれども、ここはでも持ち帰り専用みたいですね。いわゆるおでんですね。こっち風のカレー風味のおでんです。ちょっとセブンイレブンで飲み物でも買おうかな。セブンイレブンでね
こんなん購入したんです。サンミゲルっていうね、フィリピンのビール、まあ、サンミゲル有名だと思うんですけれど、なんか変わったやつがあってね、ライチフレーバーっていう、アルコール度数がね 3.0% なんで、通常のビールよりも全然低いんですけれど、開けて飲んでみよう。すごくねライチの香りもするし、で味もねもうライチそのままなんです。ですけれどもビールを飲んでるっていう感じにはどうしてもならないですね。悪くはないですけれど、では今日はこういった感じでですね、屋台巡りをちらっとしました。やってる屋台がね少なかったのでね、広東スイーツとそれから焼きそばをね食べただけではありましたけれども、またいつかここへ来て動画を撮りたいなと思います。世界遺産のマコーミューから、北へ向かう方向でちょこちょこと歩いていただければですね、ああいったところに到着になりますので、興味ありましたらですね、いつか訪れてみてください。じゃあ今日はここまでということにしておきましょう。マカオサンボチャンネル、ソンツンでした。ご視聴どうもありがとうございます。チャンネル登録をして一緒にマカオのお散歩へ出かけましょう。